マジか。しょうがねえな。ゆきゆき。もうあったかいじゃん。マヨネーズ。なんか顔みたい。何それ。ちょっと今日すっぴん焼き今ダメです。次回の参考になれば。いえいえ。ちょっと作ってみよう。これにレモン入れようか。ナメルっぽい。その味がこれにだね。今日は塩があんまりないんだけど、できる限りの油を落としてあげて。とりあえず頑張って混ぜます。よいしょ。めっちゃフルフルの目玉焼き。もう行きたいな。あんまり私白身のドゥルンが苦手というか、苦手ではないけどない方が好き。お母さんはスパイスなのかな。
構いいじゃん。伝わる？もうちょっとした感じ。マヨネーズも入れて、それもカリカリ。つかめずだよ。パキッと折れちゃう。朝食からの焚き火からの朝日ですね。ちょっと眩しいな、私のところは。いいよいいよ。なんでまたかぶってるの？笑いが出るんだけど。ダメですよ。すっぴんだって。いただきます。追いクロセで。たったらーん。爪記者な。これ絶対ズルンってやつだよね。ほらキュッてやったら出ちゃいそうで、このガリガリも食べたいから、こっちから行くか。行くぞ。いただきます。やべえな、食べづらいなこれ。あ、はみ出ちゃった。はみ出ちゃった。やば。めっちゃこれ美味しいやつ。うまい。ソースがマヨネーズもろてがいいじゃん。めっちゃ垂れるやん。美味しい。ベーコンの時言っててね、いくよ。ベーコン。カリカリすぎるけど。美味しい。このソース意外に美味しいっていう。やったね。綺麗。